タワー23時間ですかね。2人しか行ってるんですよ。どうある火起こしてるけどじ
そう大木みたいなの。これが。なんだよこの薪って。あ、ごめん。ごめん。わざとじゃない。反対？いい置き火になっとる。里芋水分飛んだらどんなことになる？水分が美味しいのを水分飛ばしてるわけやろ。ね今ちょっと気づいたんだね、自分でも。やばいことしてるって。わかりました。そうだよな。里芋ってネトネトして水分が美味しいのに、それ焼いてるってちょっとだいぶいかれてる。あったとろりだな。明日時間あったら風呂入りたいんだよね。さっき送ってたの下田温泉っていうのが温泉あるから、外周ぐるっと回って風呂入ってフェリー乗っていくのもありかなと思いつつ、とはいえ夜まで行ったら指宿の温泉あるからな、明日はな。指宿ですかね。途中で風呂入ったらさ、ダメだよ。眠くなるやろ。うん。今日も途中眠かったんだけど、今日でも道は走りがいあったやろ。結構面白かったよ。面白かったですね。俺はレインモードで山登らない。なんで雲仙のところ山、突然バイクが走らなくなってさ、なんか遅いな思わなかった。なんか、ああ、まあ、コーナー全然立ち上がらなくてさ、何これと思って、なんかもう途中一足ぐらい入れないと上がんないからさ、何これをバイクこれなかったみたいな。よくよく見たらレインモードになってて、そんで登らんのかと思って。全然レインモードってすごいレスポンス悪くなるやんか。参ったわ。山降りてから気づいた。確かに。ひねってもねえ、トルク来ないと危ないもんね。危ないねバイク倒れちゃうもんね。あれはちょっとびっくりした。俺もやめて。どうしたんですか。すまん。びっくりした。倒した。また水入れる。ある。これつかむ。傾いてる？蓋が、葉っぱが多分そうやってまあなんだ。どうすんだ。もうそろそろ食べれるかな。じゃあだってもう里芋がカラカラになったら何芋なんの？なんだろ全部1個食べてみる。実験してみて。う。なんだこの食感はってなるかもしれない。ならんよ。硬い。硬えな、なんでだ。
だいぶやったぞだって。まあ、アルミホイルくるんで下に置いとったら。あ、買って買ってアルミホイル持ってないの？下じゃね？下。そんな高かったの？もうだって20分ぐらい茹でたんだね。あ、でもそれ切って茹でないと無理だよ。丸々は無理だよ。そうなの。アルミホイルね。アルミホイルで。ね。また行ったんだ。水道の後ろ見えた？見える？目光ってる。水道の後ろあたり。雨降ってる今。ああ。雨降ってるよな。雨降ってるわかんない。雨は降ってないんじゃないけど。星見えてる。ゴミ？雨降ってるよね。雨降ってるよね。うん、でも、通り雨でしょ、これ。見えた？ああ、なんか降ってんな、降ってるよ。だって、この天気予報は降ってなかったよね。何がパラパラと雨か。まあ明日明後日ちょっとゆっくり休養やな。うん疲れたやろ。部屋でちょっとゴロゴロして砂もし温泉、サウナ。サウナ入れてないもんね。明日はサウナで。砂風呂も入ったことないでしょ？俺ありますよ。どこで？地元の砂風呂。ちょっとわかんない。本店の湯って言ったかな。地元の。砂かけてもらうやつ？うん。浴衣に着替えない。俺が芝焼くとこだったよ。そういうことばかりするから。だいぶできる。湧いてきたんじゃないですか。開けた方がいいんですか？これでちょっとつかめないんだよね。危ないんじゃない？はい。
入れすぎた。そって。もういったね、雨降ってきそうな。いや、雨降るの。返しては降らんと思うけど。明日ホテルか。嬉しいやろ。洗濯してこれ250。それは1泊分でいいんか、洗濯する。明日天気悪いの？夕方までは思ってたんだけど、もうパラパラあるかもね、こんな感じで。これじゃん。レインボーでやったからな。びっくりした。おう。硬そう？もうちょい煮てもよかった。里芋焼いた人初めて。嘘。はいはい。上にこれか。あれライト。今度つける。皮硬いよ。無理ですか？何もいってないっすよ。あれ、皮相当分厚く剥かないと。
生ゴミとなあれを混ぜてね分けてくれってのにびっくりだね。釣りはいつするんですか？いやー、みんな一緒に。昨日が一番釣りのタイミングだったからね。めっちゃ釣れたりとか。何人とる？ここら辺のホテルとかないんじゃない？pensiunの方みたいな。やっばと。これさらけるじゃん。いや、あれまだ、もう雨降ってるんだよ。もう終わってるんじゃないこれ多分。嫌いよな、あれ。怖いよ。ごめん。よくらしょいちょ。これつけてる。はい。ずっと回してる。ちょこちょこ。俺のしょんべんも取れてる。はい。私も全く一緒です。自分が一番楽しめばそれって見てる人に伝わるかなって思うんですよ。やっぱり楽しむのが一番ですよ。はい。楽しくなさそうな人のライブ見たくないもん。これをねってわかります。今大バズりしてる。なんでやねん。後ろにね、皮膚を使ってた頃は何だったんだろうと思うね。焚き火ちゃんと上手になったら絶対皮膚部いらんもん。最近にハマっていてラジオに来るときこれはチャンスだと思いメッセージを送らせていただきました。カウントダウン TV のダンス企画がきっかけでガールズガールズを知りました。まあ、乾いてればね。もうでも、重いやつはないと思う。重いやつ下に入れてる。
して同世代とは思えないもので本当すごいなと思いながら毎日刺激もらってます。最近はハマりすぎて YouTube や TikTok、インスタでも見まくっています。これからもジェネはもちろんガールズガールズも応援しています。ありがとうござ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 います。嬉しいな。嬉しい。やっぱ大事ですよね。そこ入り口があって一個、そこからガールズガールズっていうね。うちもだからその昔グループに行く前はまずはアラン君と亮太君が入り口やったんですよ。俳優やってるからジェネを知らなくてもその2人は知ってるジャム君だったらそういうきっかけでジェライディングパンツあれかなんだこのグループみたいな。っていうので俺は乾かへんけど俺がそれこそキラとヨガだから俺明日ライディングパンツと上洗いてんの知ってもらえるとすごいいいことですよね。どれどれどこなんだろう誰がセンター来ても違和感ないですよね。嬉しいそれ。やっぱりどっちかだとあるんですよね。その違和感ってその嫌とかじゃなくて、あ、この人センターなんやみたいな違和感があるんですけど、ガルガルのみんなは誰がセンターしても、あ、これが定位置なんやと思っちゃうようなのがやっぱすごいなっていつも思いますね。あれも良かったですよ。ヒップトップ。わあ、全部見てくださって。ですがこうやって出てくるとメロでね。そうですね、出てますね。やっぱ30人ぐらいしか無理なんすよね。 LT ラブはい。 4月1日に、リリースになりまして、はい。テレビ東京で放送のセイントラブサバイバーズのオープニングテーマ。LT ラブや7周年の記念に6月26日に日本武道館で歌う。めっちゃまんま喋ってますね。日本武道館の公演があるんですけど、それに向けて、書き下ろした新曲「ティップトップ」やタオル曲の「ファイヤーといった楽曲と、あとウィンターライブの音源の楽曲も、全部6曲で収録させていただいています。いやそのタオル曲はあれみんなで作りたいって作ったの？そうですね。やっぱり武道館でみんなでタオル回して一緒に楽しめる楽曲があったらいいよねっていうことでタオル曲を作らせてもらったじゃないですかね。頑張ります。いいよ。メールが来たので読みます。ラジオネームゆうきらさんからです。エルティラブにゲストにお願いします。自分はまで開催されていたライブ&ミーティングのリーダーを電通して一緒に回っていたので、メンバーたちと同時くらいまたリリースできたんだなという実感をすごく感じております。今回の EP の楽曲はどれもテーマごとに個性が出ていて好きな楽曲ばかりなのですが、特に「ファイヤーという楽曲は今までのガールズガールズになかった本格的なタオル楽曲なので一番気に入ってます。そうやって走ってみると北海道が別格やなっていうのがうん分かるね。うん。気が違うよね。やっぱり北海道に2週間ぐらい行きたいっすよね。やり返したら2ヶ月ぐらいやったけど、うん。思い通りにも走れないですね。なかなかね、道が狭いし。やっぱり都市がちょこちょこあるからなんだろうん。う、うちは面白いの面白いんだよね。うん。朝も行ったし、今日もカラスのとこもまあ面白い。じゃあ朝一も。うん。全部系統が一番面白いし。出てくるのね。いやもうなんかそれ想定して一応コーナー曲がってないとさ、突然出てくるからあれやから、コーナー止まれるスピードでずっとダメだね。人魚のはず人魚に全部行きたかったのに、まさかのレインモードで登らないっていう。コーナースロット開けてなんで上がらねえんだろうって思って。温泉ちゃったりしていいっすね。その手前の辺、上がっているところ。全然なんで上がんねえんだろうって。ヘアピンみたいなところ、スロット開けても